今日は大津にある梨直売所まで梨を買いに行ってきたよ。中から日陰まで抱っこで行ったよ。これからいろんな梨の種類が食べ頃になるんだぜ。今日買ったのはコンフィっていう種類の梨なんだ。実家にも届けに行ったよ。おいらは去年梨の味を覚えたんだ。それから梨が大好きになったぞ。早く父ちゃん母ちゃんも食ってみろ。シャクシャクして美味しい梨よ。だったね、ちょっと。